振り切れない。お前たちとの戦闘で被弾したおかげでやっと奴らの支配から逃れられた。さあ歌うんだランカ。悲しみも怒りも喜びも思いのすべてを歌に乗せて。お兄ちゃん、悪あがきバジュラたちに引き裂かれるがいい。バジュラ、攻撃をやめた。どうなってんだよこれは。もしかしたらバジュラは僕たちを。ありがとうみんな。なんかまさか。アイク、届いたの。歌が、私とシェリルさんの歌が。バジュラにもちゃんと気持ちがあるの。でも私たちとは違ってて、人間がなんでこんなにバラバラでみんなが違うことをしているのか理解できなかった。だからバジュラは得体の知れない人類からコールド波の通じる私を助け出そうとしてくれてたの。だけど私とは違うシェリルさんの歌声を感じることで、私たちが一人一人違うんだって、ちゃんと気持ちを伝えなければ分かり合えない生き物なんだってやっと分かってくれたの。だからみんな抱きしめて、銀河の墓まで。キラッ。バトルギャラクシーより熱源多数射出、ゴースト V9 です。バシュラクイーンが断層フィールドを展開。どうやって突破すれば。バジュラが、バジュラたちが断層に道を。バジュラたちに続け。まだまだ。今だ、マクロスアタック。よっしゃ。
この虫けらどもが。お前たちと繋がれていてよくわかった。どこまで行っても人は一人だ。だから我らは。だけど一人だからこそ誰かを愛せるんだ。